い大丈夫なのこれ。しかも何年前のやつよこれ。2015年。はい、林中のレストア日記第5話始まりました。前回ハーネス関係外しまして、でこれからブレーキ関係等をですね外していこうかと思ってます。こちらはリアブレーキのフットペダル付近を外してます。しかしこの割りピンってなかなかうまく外せないんですよね。どうもいつもちぎれた。こうやってちぎれちゃってね。どうにかうまく外す方法知らないかな。よし、やっと取れた。このバイクはパーキングブレーキっていうのかな、そういうのがついてるんで、そこのところを今外してどんな構造か探ってます。でここのストッパーが出てきて止まるっていう仕組みですね。この仕組みを今見ながら分解してっているところです。リアブレーキのこのケーブルですね、こちら外すのどうやってやるのかなって最初分かんなかったんですけど、よくよく見てみたらこのダストブーツ少しずらして、それからワイヤーのところで外に出すって感じにすれば外れるようになってます。これサビサビやな。ブレーキ外し終わったんで、リアのフレーム周りばらせそうなんで、とりあえずボルトナット外して分解します。マフラーなんですけども、相当錆びてたんでなかなか回らなかったですね。でラスペネつけて回してって感じでなんとか取れました。
こから問題のリアのナットですね。こちら硬そうだなと思いながら作業してました。で今は宙に浮いてる状態なんで、一緒に回ってあれって思ってます。サイドスタンドにして地面につけた状態でですね、一度回そうと思ってやっぱり回んないなと思って、で膝でちょっと押さえつつやったらあっさりいきましたね。思ったより楽勝にいきました。プーリーホルダー使おうと思ったら上のクリーナーボックスが当たってなんかつけられなかったんで今外してます。でここら辺は早回しで行っていこうと思っています。そうなんです。ここで初めてボルトが折れました。今回初ですね。ちょっと悲しかったです。外してみて分かったんですけど、ボックスがネジの中に食い込んでいて、それで回らなかったみたいですね。サムネ撮ろうと思って変な顔してます。スーパーカブを直す時に使っていたプーリーホルダーを使おうと思ったんですけど、大きさが合わなくて入らなかったんで、また別に買ってあったプーリーホルダー使ってなんとか外してます。この駆動系のナットを外す方が後ろのハブナットを外すより硬かったですね。今使ってるスピナーハンドルアストロで買ってきたんですけど、伸縮性になっててだいぶ使いやすいです。プーリーホルダー引っ掛ける場所なかったんで、下に角材を置いてですね、そこに当てながら外してます。1万2000キロしか走ってないベルトですけど、やっぱりボロボロになってましたね。火のりがすごい。次にフロント周り外し始めてます。キャリパーのボルトが全然外れなかったんで、キャリパーとホースそのままつないで外してます。前回のクーラント処分方法分かんなかったんですけど、いろいろ見てたら紙おむつ等で捨てることがあったりとかなかったりとかって書いてあったんで、うちに眠っていたこの紙おむつですね。2015年7年ぐらい前の紙おむつなんですけど、ただ捨てるのもったいなかったんで、こちらにクーラントを染み込まして処分してみます。正直古いやつなんでどんぐらい染み込むか全くわからないんですよね。でクーラント自体も1リッターぐらいなんでそんなに必要ないかなとは思ったんですけど、とりあえず徐々に使いながら様子見ていってます。
このクーラント自体も結構臭かったっていうか、すごい匂いしてましたね。Te quero como és e como sou, te quero ter assim. Assim te quero só e só te quero se queres a mim. Te quero bem mais perto, やっ logo と全部 dentro 入れ終わって、 de ti. 結局5枚ぐらい使いましたかね。でここからは袋を二重にして、一応漏れないように二重にしてます。思ったより吸ってんな。すげえな。ほんと思ったより吸ってるんでびっくりしちゃいましたね。入れ終わったんで、燃えるゴミとして出していきます。ここからは外したゴムパーツなどを洗浄して洗っていきたいと思います。それでこの動画のまとめとしていきます。思ったよりナットの固着なくてよかったです。ラスペネ様々ですね。これからは長い長いサビとの戦いになりそうです。これすごくね。ご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いします。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。